特大ブーメラン。国税職員が職場のトイレで競馬、自分の税金を無申告で首に。大阪国税局は勤務中にスマホで競馬やボートレースの馬券、船券を大量購入していた30代の男性国税調査官を懲戒処分にし、同日付で依願退職したと発表しました。この元職員は、職場のトイレで計2500回以上もギャンブルを繰り返していただけでなく、払い戻し金が購入額を上回り申告が必要だった年があったにもかかわらず、自分の税金の申告を怠っていたという前代未聞の不祥事です。物価高や実質増税で国民がやりくりや確定申告に苦労している中、税金を取る側の人間が裏で脱税まがいのことをしていたという許せない大事件です。本人はトータルで負けが込んでいたので申告する発想に至らなかったと呆れた言い訳をしていますが、ネット購入の競馬は国税局に履歴が筒抜けになります。税のプロですら自分のギャンブルの税金をごまかそうとしてバレるという現実は、競馬ファンに対するネット馬券の無申告は必ずバレるという強烈な警告でもあります。